シャフーが作る鮭と舞茸の炊き込みご飯。レンジメートのレシピ本を見て作っていくよ。調味料を入れていくよ。味濃いのが好き。生姜チュー、ニンニクチュー、鮭。はい、もう出来上がり。YouTube でも電子レンジレシピたくさんあげてるよ。ママハムで検索。